福山市沼隈町では特産品の加工に取り組む沼隈夢工房が毎年この時期に地元で収穫したブドウでジュースを作っています。今年は9日から作業を始め、今日までの5日間で420キロのブドウを使います。鈴なりについている実を従業員が一つ一つ手作業で丁寧にもぎ取り、皮ごと果汁を搾り出していきました。これからおよそ1ヶ月間熟成させると果汁 100% のジュースになります。600本限定で製造しますが、すでに200本予約が入っているということです。早速飲んでみます。美味しい。甘さと程よい酸味があってすっきりした飲み味です。よく冷やして、ストレートで飲むのが一番美味しいんですが、炭酸で割っていただいたりするのも一つの飲み方だと思います。ジュースは来月下旬に地元の道の駅や沼隈夢工房のホームページなどで販売されます。